口を尖らせてシュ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 って言って言いながら喋り尽くしました。もう聞かないでください。なんでだ、このラジオ大丈夫かな。桜坂チャンネルをご覧の皆さん、どうもはじめまして、ただのバディーズです。おはようございます、こんにちは、こんばんは。ですね、私めがですね、なんとですね、このコラボゲストになんと呼んでいただいて、で僕の声とか顔なんてどうだっていい、お呼びしないと始まらない、もうあそこでカメラをずっと撮っている3人はいよ、来てくれ、はい、もう無理だ俺は一人じゃあなたたちが来ないと始まらない。そして、その先頭にいる山崎天がずっと行くな行くなみたいな指示をしている。行きました。そういう悪さが好きだっていうのも俺はいろいろ見ている。おいしょ、来てよ、こんにちは、どうもこんにちは、こんにちはじゃないんですよ、スッと来てくれないと。で、おのおの、え、面白かったです、うん、面白かったです、キョロキョロされてて気休めのことがありがとうございます。いやいやいや、ちょっとカメラをじゃあセットして、はい、セットして、あ、いや、誰か今止めた、落とした気するけど、あ、落としです、あれ外カメラか、ちゃんとやってね、はい、厳しい、急に厳しい、いや、そりゃそうでしょ、みんな見たいんだから、オッケー、はい、セットできました。なんだこれ、ちょっとじゃあ距離を、あの、うん、縮められませんでした、下手だな。Okay、慣れてるんじゃないの、そういう、大丈夫です、まだまだ初心者 YouTuber なんで。そうか、割とまだ始めたばっかりだし、そうなんですよ、あ、イヤホンじゃかりんちゃんが全然できないな。ガタガタガタ、何問題、何が問題起きてるわけ、え、いや、僕はなんか胃がんでます、ちょっとラジオなんですけど、ちょっと始めようか、こんなに時間かかる。すいません、自己紹介もしてないし、てんちゃんはもう OK ね、あ、はい、大丈夫です、一早くね、いや、OK ですよ、かりんちゃんは、いや、OK です、まあ、いっか、いや、いや、そんな感じでやらないでも結構大事なやつだね。見えてたらいいんですよね、いい、大丈夫、はい、大丈夫です。お、なんで、誰だ今の、ヘンちゃんです、ウヒヒ笑い声、ヘンちゃんです、ヨッシーが出す、ヨッシーが今マリオカートのヨッシー、そんな声確か出すね。ヨッシーじゃないですね、ヨッシーじゃないですよ、はい、大丈夫、厳しい、ということで、はい、ちょっと自己紹介がまだ終わってないので、大変失礼いたしました。お一人ずつ、はい、自己紹介カメラに向かって、はい、いただいてよろしいでしょうか、はい、桜坂46の田村ほのです、よろしくお願いします、お願いします、ほのちゃん、いえいえいえ、藤吉かりんです、よろしくお願いします、かりんちゃん、山崎天です、よろしくお願いします、あの、富山さん、はい、桜坂チャンネル、うん、見たことって料理作ってるね、あ、ありがとうございます、作りました、かりんちゃんに料理作るやつで、あ、そうです、そうです、うんうんうん、作りました、オープニングで、あの、ほのちゃんが、はい、今日はとあるメンバーに料理作りたいと思いますって言ってんですけど、その数秒前にもかりんちゃん出てたんで、あ、そうなんですよね、これはおそらくかりんちゃんだろと思いながら見て、はい、サムネにも書かれてた、そうね、それがサムネになって結構でもこれ、え、頻繁に撮影とかは行ってる感じ、私はまだ行ってないです、行ってない、私も行ってないです、ね、そうです、メンバー割と今は結構個人個人で結構撮影させていただいてて、メンバーこれ結構レアです、この人数でやるのは、そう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 、あ、レアな、はい、割とみんな個人でそうやってるので、そうか、一人で撮影だったり、はい、が2人多くても2人、うんうん、うん、なんかその、じゃあ、ほのちゃんが料理するのも、はいはい、自分でやりたいってそれ言ったとかってこと、うん、はい、なんとなく何個かあの候補挙げさせていただいて、じゃあてんちゃんも今後何か自分でニヤッとしてるな、え、上がる可能性があるってことね、はい、上がる可能性があります、はい、もう急になんか低いダンディ、でもまだ決まってないんです、どんなことやりたいとかあるんですか、え、内緒でお願いします、わかりました、すごい、何したっけな、でみんな絶対やり、あ、絶対とかみんなやりたいことを候補で出させていただいて、はい、その中からさせていただけるので、みんなやりたいことで、はい、え、アンパンマンミュージアム行きたい人いますか、お、急に募集だ、そう、みんなで、え、行きたいんですよ、私、桜坂チャンネルの中で、そうです、お、行きたいんですけど、うん、行きたい人いるかなって、あ、聞いてみたけど、
なるもさんどう得られる？あんまり興味ない。いや普通に楽しそう。行きたいんですよね。すごいちゃんとはっきりあんま興味ないこと示す。いや普通だったらいいねとかってね、あんま思ってなくても言ったり。お世辞は本当言わないぐらい。素晴らしい。まあまあまあ普通に楽しそう。あそういうことはもう行きたくないです。いや普通にありがとう。こんちゃんもなんかじゃあ今後。今後何するの？やりたいのは言ってますけど、ね、多分オーダーが多すぎるのかな私は。ちょっとこだわりが強いのかあんまり進まないっていう企画が。でもなんかこだわり強い方が嬉しいって言われました。ね、あれ？あじゃあさえはい。なんかジェスチャーされてますけど。なんだあれ釣りか。でも知ってるよ。いやベースは簡単なんですけど、はい、なんかその。うんうんうん撮るシチュエーションとかをめちゃくちゃ、うん、こだわってて私的にはいいじゃん。もうなんか渋い顔してますけど大丈夫ですか？逆に何見たいんですか？YouTube、確かにそのなんか何見たいかが気になります。富山さん、あ俺がもちろん、うん、何見たい、うん、あ一人一人言ってください。じゃあえあやった確かにやった何見たいかプラス3人のやつまであいいですね。いいね。何見たい、はい、あないですか？悲しいのないか。いや、じゃあ、あるある。私たちのこと好き。やっぱ俺はまずてんちゃんって言ったら、はい、まあ1年ぐらい前だけど、はい、やっぱり俺あの高速てんちゃんがね。懐かしい。そんな顔しないの。どうしたのそんな顔。はい、え高速てんちゃんやっぱ最高だったじゃん CM で。え？YouTube 企画いけます企画 YouTube で。えだから例えば30分耐久高速てんちゃんとか。やりたいかも。でしょ。ちょっといいかも。ずっとだからポーズとかもいっぱい考えながらあれだって自撮りって確か設定じゃなかった。そうですそうです。ねえそれ30分ずっともう同じポーズ撮ったらやり直し。おスタートオーバー。っていうのを飽き性だからな30分持つかな。30分。で顔とか表情とかもいっぱい作って高速でやっていくっていう。どう？で、中速と低速もやってもらう。私たちもやる。え待って中速が一番かわいそう。なんだ。なんで低速の方が辛そうじゃん。え低速はなんかそう身振りで低速てんちゃんお願いしますみたいな方来てくださるんですけど、すぐ低速てんちゃんでーすってやってるので、そうすごいいいんですけど、中速なんか普通？普通なんか面白みない。そう。じゃあ中速が一番良くないとして3人でまずなんかゲームやってもらって、ゲームみんなで選んでいける、その勝った人から高速がいいとか。あーそうなるほどね、うん、やめようか。見てくれるかな。やめようこの話で、ね、はい、でもまた出てくれますか、はい、桜坂チャンネル、うん、お願いしたいです。僕ですか？はい、いや僕はこ そのラジオスタイルは、うん、めちゃくちゃ面白いと思うんで、はい、えラジオブースから出ない気ですか？遠山さんと一緒。えその俺ねブースに住んでると思ってるな、一応他の仕事もやってんだよ。そんなに知れ当たってないかもいやそれをその気だったら俺はここで泊まるよ。でまたあなたたち3人がここに来て、うん、バディーズの皆さんと何か触れ合う機会、うん、私でよければ私はいさせてもらいたい。それはやりたいです、うん、と思っている。それプラスなんかやりませんか？プラス、うん、でも直接なんかバディーズを助けるみたいなのでやりましょう。あそれマジでいいんじゃない、ね、俺全然行くよマイク持って、うん、え私も行きたいです。えでも忙しいじゃんだって。え全然大丈夫ですよ。じゃあさ行ける、じゃあすけえ忙しいけど頑張る。お言うな忙しいけど。じゃあ俺全然です。じゃあ行きますよ俺全然そのカメラマンさんとかと、うん、スッちゃんとかジェーンとかと一緒に行って、うん、行きましょう。でお話聞いて、うん、そこ例えば繋いで、うん、3人とさ、うん、こうやってまた電話なりなんなりさ、うん、サプライズとかね。おーめちゃくちゃいいじゃん。ねバディーズに、え結婚式行きたいんですけど。いや行きたい。じゃあそれを桜坂チャンネルで引き続きもしかしたらやるかもしれない、かもしれない、そうかもしれない。オッケーロケですね。かりんちゃんははいえはいなんすか。いやこちら放送なんすか。それもお返しします。なんすか、 ですか。先週は先週はお会いしましたね、はい、あそうなんですよ。僕が東京FM でやってるスクールオブロック教育委員会っていう番組にほなちゃんもね前ね、はい、ラジオでお会いさせてもらったりとかしてて、てんちゃんはねコメントね、はい、何度もくれたりとか生放送してずっとね出られなくて、出られなくて、ね、はい起きてる？寝てる。起きてます。まだ寝てる？寝られなくてます。起きてますね。でも本調子ではないの自分で言うまだちょっと、はい、あんま言わない方がいい。そうですね
でガニちゃん来てくれて、はい、2人でね、はい、6枚目シングルの「スタートオーバー」という楽曲についていろいろお話しさせてもらって、そう、あれでした、うん、ありがとうございましたなんで笑うの？いやここでなんか繰り広げられてるなと思って。ここで何が？いやなんかあまあはい大丈夫ですなんかバチバチしてる火花が見えたってことですか？いや違う、でもだったらやってやるよ。でも私はなんか、はい、昔ご一緒させていただいた時より、はい、はい、なんかかりんちゃんとかもそうなんですけど、はい、あんまりその人と距離を詰める方ではないんですけど、はい、なんか仲良しだなと思って見てますね。マジ、はい、どうなのかりんちゃんの。そうではないですよね。そうだね、まあ、まあ僕としてはまあね、その桜坂も好きだし、うん、そのたくさん思いをこう伝えられる場がね、うん、まあ、今日もこうしてあってありがたいなと思うんですけど、うん、やっぱ今日はあの本番始まる5分ぐらい前とかにね、はい、スタジオの外でこう、うん、まあ、はい、ちょっと待機する時間があって、うん、まあ、最初おはようございますとかって挨拶するじゃないですか、うん、はい、じゃあかりんちゃんが僕の横で僕の顔パッて見て、はい、今どういうお気持ちですか？いや怖いよね、はい、怖いよね。どういうあれはあの違う、なんかいつもよりそわそわしてるように見えちゃって、はい、どういう気持ちなのかなって気になってしまいましたね。いやそれはね、やっぱ桜坂チャンネルに急に男が出てきて、うん、どういう心境で挑めば。ただの男ではないですから。どんな男なのかちょうだいよ。俺は一体ただの男ではなくてどんな男なわけさ。ただの男ではないです。もうそうですね、もう欅坂の時代から、はい、常にこう熱く、うん、こう私たちの魅力だったりを引き出して語ってくださるのはやっぱり、うん、遠山さんしかいなかったので、うん、でじゃあ、はい、後から本当に1000円あげます。いらない。なんでいらないの？持ってます。あ、持ってんの？持ってますよ。1000円ぐらい。小銭しかないタイプな感じがしたから。じゃらじゃらのタイプかな。私がじゃあいただきます。なんでだよ。その分を。ほのちゃん1000円持ってんの？え、持ってないです。嘘つけ。かにちゃん1000円持ってる？持ってない。持ってない。ちょっと持ち合わせてない。じゃあちょっと今日のまあいろいろやっていく中で。はい、おこれはっていう時があったら、はい、うん、僕の方からの1000円増加するという。基準は分かんないんですか？お金なんですか？ちょっと確かに別のものがいい。あ、別のもの、確かに別のものも。あ、じゃあなんかその子の魅力、あ、言ってほしいです、うん、30秒ぐらい。長いな。そして俺やっぱ顔真っ赤になるわ。そう、可愛い、見たい。じゃあ1個、そういう時が現れたらね、うん、ただちょっと僕は聞き逃さなかったんですけど、お金はなんてやだなって、多分かりんちゃんもてんちゃんも言ってたけども、うん、ほのちゃん普通に喜んでたでしょ。そこだけ気になったんだよ。いやだってあって、はい、あって損はない。確かに、うん、わかんないよ。お金の恨みは怖いです。うーん、食べ物とね、そうですね、食べ物は、まあ、今日は今日はやっと始まった、ね、やっと、いやもう始まってるから。なんだと思ってる。遊びじゃないんだぞ。ほら全世界に流れるやつだからね。そうか、そうだよね。ヤッホー、ヤッホー。そうだね、カメラも意識してもらって、ね、はい、ごめんなさい、見てますよ。かりんちゃんもなんかちょっと一言いいですか？え、みんなに、うん、こんにちは。こんにちは。聞くでしょ。頑張りましょう、みんな。はい、さあね、頑張りましょう。でまあね、はい、その、まあ、前回そのかりんちゃんが僕のラジオに来てくれて、はい、やっぱり放送が1時間、はい、でどうしてもね時間が足らなくて、で曲もね「スタートオーバー」1曲がかかったんですけど、カップリングの曲もねすごいかっこよくて、で可愛い曲もあるし、スタートオーバーと全然雰囲気が違う曲もある中、その曲の話もなかなかできなかったんで、なんかそういった場をね作ってもらえたら嬉しいなっていうのを、はい、そういろいろこうマイクに乗せて言っていたら、うん、なんと、桜坂の、マネージャー偉いですね、もうね、やっさんね。だから A&R の斉藤さんがすぐ動いてくれて、そしてこの場でアダース。あ、すごいじゃん。すごいお尻、お尻、お尻、お尻。さ、俺の一応人の気持ちあるからさ、まあ、そのお尻結構強めに向けたのが俺も悪かったけど、悲しいぜ。俺にも家族いるぞ。ええじゃないだ、家族いるだろ。結婚してる。結婚じゃなくて、お父さんお母さん。あ、私お母さんびっくりした。結婚されてるのかと。このラジオだ。
大丈夫かな。カズ、俺どっかに捨てられてて、あの、うん、統計編に拾われて44年間生きてきたわけじゃないんです。北海道札幌に。それは分かってますけど。奥さんはいないです。奥さんがいるのかと思ってびっくりしちゃって。できたらすぐ言うようにする。いや、うち大丈夫ですけど。何だそれ。楽しい。お尻向けられてよかったね。お尻向けられてよかったねってどういうお母さん。お尻大好きなこのまま。いや、そんなお母さんで大丈夫。お尻大好きなんですよ。気持ち悪い。気持ち悪いはどうかと。ペンちゃんに対しての今言葉ってことね。でも両方ですか。これ大丈夫なのかな。一応アイドルですよね。アイドルですかね。流れない可能性もあるってことね。いや、多分流れますね。これは、はい、私なら大丈夫だ、はい、と思います。ペンちゃんなら、6月28日に、はい、ね。6枚目シングル「スタートオーバー」がまあリリースされていて、はい、で、まあ、各種歌番組でもね、はい、もうこう絶賛披露続いてありがとうございます。おりますし、でラジオのね出演とかもたくさんあったりとか、はい、バラエティ番組の出演もありますし、雑誌のね、はい、インタビューとかでもすごいこう目にする機会が多い、うん、昨今ですけれども、はいはい、改めて、まあ、スタートオーバーについてはかりんちゃんは、うんうん、もうでも結構いろんなところでもう喋ってる。もう喋り尽くしました、うん、もう聞かないでください、うん、なんでだ。お願いします。もうあとはもう見て感じてくれってことだよね。そうなんです。お願いします。ほのちゃんはどうですか、はい、スタートオーバーについて何か喋る機会とかは。スタートオーバーについて喋る機会はありますけど、うん、なんかどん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 やっぱりなんだろうな、曲を説明したりとか、うん、っていうのがすごく難しいなって思うようになってきて、まあ、昔からそうなんですけど、うん、ちょっとちょっとずつなんか自分の中で遠慮していってる自分がいる気がします。遠慮、はい、その曲を説明したりとか、うん、こういう曲です、聴いてくださいって、まあ、聴いてくださいは聴いてほしいんですけど、うん、なんかどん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 そういうのが怖くなってるというか億劫になってる自分がいる気がします、うん、それはなんでなんだ。でもその曲のことがどんどん分かってくるからとかなのかな、どういう、なんでなんですかね。でもその聴いてる人に委ねたいっていう気持ちももちろんあるんですけど、うん、なんだろう、自分の気持ちを言語化するのがすごく難しいなと思うので。でもほのちゃん得意な方だと思いますけどね。本当に、でも、うん、でも伝えたいとは思うんです、うんうん、でもそれがなんだろう、正確に伝えたいというか、うん、嫌な意味というか違った意味で伝わりたくないと思う気持ちがあったりもして、うん、なんかね、まあ、いろんな解釈があるからね、うん、そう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 って思ってきちゃってますね、うん、どんどんそのままは伝わらないですよね、うん、店長もずっと今うなずいてましたけど、はい、同じようなやっぱ気持ちがある。あ、こうでもない。おお、そうですね。私でもタイプ違うよね、多分ね。うん、タイプが違うから、うん、そうですね。一緒に取材とかをメンバーと受けると、へえみたいな。あ、そんなこと思ってるんだってことしかないので、しかない。逆に喋りづらいなっていう。へえ。もうそんなこと思ってたんだってなると、おお、どうしようってなります。そう。みんなでだから話し合う機会もだって別にないんだもんね。そうなんです、曲ごとにね。そうそうそう、特になんか桜坂になってからそれぞれの、うん、なんだろう、考えとか表現の仕方とかっていうのがすごく、まあ、いい意味でもすごく生きてるなと思うグループだなって個人的にはすごく思うので、うんまあ、ある意味それぞれ、そうね、向かってる先は一緒ですけど、うん、なんか曲に対するなんか思いとか、思いというかなんていうんですかね、感じることとかっていうのは自分、ね、ある意味それぞれ、うんうん、でもなんかそうやって別に何かこう示し合わせてるわけでもないけど、うんうんうん、でも例えばスタートオーバーで言ったら、うん、僕前にもこれかりんちゃんに言ったかもしれないけど、ラストのサビの前のね、うんかりんちゃんが後ろからこう真ん中裂いてやってきて、うん、で全員で一つになって、うん、こうバーって動くこのところ心臓、ああそうそうそう、あれとかはやっぱ気持ちが一つになって、うんってないとああならないなって思うし、うん、違う考えであっても同じとこ多分見てたりとかするから、うん、あそこで感激できるんだろうなっていうのはすごく思うんですよね。だから話し合ってないのがすごくいいのかもしれないなとか、うん、だから話し合っても多分私たち話し合いにならないというか、本当に多分一人一人違う気がするな。そう、うん、
そうそうそう、発言するのも苦手な子が結構多いので、うん、なんかまあ固定の人が喋るっていう感じになっちゃうので、うん、もうみんな感じ取るっていう感じですかね。あのあと僕スタートオーバーで言えばね、その初披露の時がね、サードツアーの、ファイナルの大阪、はいはい、大阪城ホール、はい、あれのアンコールのいきなり突然、まあ、スタートオーバーが何の予告もなくこう発動されて、はい、で僕も配信で見ててこううわーってこう電撃が走るような、ものになり、うん、感激しながらアンコールも終わってって、うん、最後かりんちゃんが挨拶して、うん、そしたらさ、うん、横のねほのちゃんとね、はい、キラちゃんがすごくねそのかりんちゃんの言葉に対してね俺も屈指の名シーンだと思うわけ、あの桜坂史上の、でその後にかりんちゃんがありがとうございました多分お辞儀した後に、うん、あのほのちゃんが多分ね抱きしめてたところが、うん、多分写真に上がってて、めっちゃ恥ずかしいですね、あんなの写真に残される、はい、そんなつもりではないのでなんかどういうことでああなったのとかって聞いてもいいんですか。でも本当に、うん、すごくなんだろうな、みんなで作ってきたものをあそこで披露するのもすごく、まあ、全員が緊張しましたし、そのなんだろう、このシングルにバディーズの方も期待してるなっていうのもすごく感じていたので、その分なんだろう、すごく初披露のその瞬間を、まあ、ちゃんと残さなきゃいけないっていう私たちなりのプレッシャーもあって、うん、でそこで終わった後にかりんちゃんが、まあ、ああいう風に発言してくれてて、なんかすごく頼もしいとも思ったし、うん、メンバーみんなで守りたいとも思ったし、なんだろう、シンプルに感動しました、かりんちゃんの発言に。だからかっこよかったよーの拍手かもしれないです、よくやったよっていう、普通に、はい、かりんちゃんいい仲間だな。いや、かりんちゃんもいい仲間だよ、かりんちゃんが、はい、みんないい仲間、だからこのやっぱシングルになって、うんうん、みんなが支えてくれてるのもすごく感じますし、うん、なんかやっぱり炎は結構ずっと近くにいてくれるので、うん、なんかより お姉ちゃんお姉ちゃんって感じがします、ずっと。だから、うんうん、頼もしいですね、ずっとなんか近くにいる気がします、このシングルは、ね、うん、炎の近くに隣っていうのもあるよね、でも、うんうん、そうだね、うん、そうか、すごい曲だねスタートオーバーはね本当にみんなでなんか支え合ったり、一、うん、人かけちゃ、うん、まあ、精神的にも、ね、そうパフォーマンス振り的にも成り立たないので、うん、本当に全員1期生さん2期生全員でよかったなと改めて思いますね、うん、すごい動きしてるもんね、ダンスプラクティックプラティックスとプラなんか違うくない？それダンプラ、うん、言えるてんじゃんそれ。プラクティス。おお。まあでカッコつけて。さすが。あの動きとかもさ、めちゃくちゃそのさ、この痛い。こことかさ、だってさテレビとかじゃさ、はい、あんま映んないじゃん。そうなんです。でもああいう動きしてんだっていうのもさ。なんか急に可愛い動きになるでしょそこ、そうそうそうあれとかもやっぱすごいいいな、ああいう見えないなんか、うんうん、はい、配慮じゃないけどさ、うん、っていうのも実は作品の一つになってて、うん、見えてないとこまで感じられてんだなとかって、うんうん、我々バディーズはね思ったりとかする中、うん、スタートオーバーがあんなバキバキなかっこいい曲の中、うん、ドローン旋回中の可愛さはどうなってんだよはい、ありがとうございます。ほのちゃんセンターで、はい、一応ミュージックビデオもあれめちゃくちゃね雰囲気全然違ってねスタートオーバーとね、そうなんですよね、すごかったよね、すごかったね、うん、本当にMV の、うん、その監督さんが説明してくださる空気感からすごく違って、うん、資料とかからね、そうなんかみんながみんなどんな MV なんだろう、本当にそうだ、楽しみでしたね、すごい完成が、うん、そのでどういうそのディレクションがあったわけ、そのなんか一人一人その能力、うんうん、能力があって、はい、そう台風が来るっていうのが、まあ、大きなテーマなんですけど、うんうん、一人一人能力が、はい、あるんだよね、うん、とにかくなんかよくわからないままやってたけどいやなんか
あれかりんちゃんはなんだっけ、時間戻せるのかな。時間戻せます、うんうんうん、だよね、踏切のところでね。そうですそうです。でてんちゃんはさ、ボクシングみたいな。何あれ。え、確かにそれは気になってた。ボクシングじゃないの。そう、なんかファンの人にも言われて、こうやってやってたよね。てんちゃんの能力ってこれなのみたいな。でもあれじゃない、なんかさ、あ、そう、物を浮かせられる。そうだよね、スイカの種浮いてたよね。そう、サイケデリック、サイケデリックサイコキネシス、サイコキネシス。サイケデリックはね、多分音楽のジャンルとかね。そうなんですね。そのなんか幻想的みたいな感じだけど、あ、サイコキネシス、はあ、そう、サイコキネシスです、それ。へー。あ、じゃあ別にこれは違うんだ。そうなんですよ、スイカの種を浮かせてますもん、私。ああいうキャラなんだよね、多分ね。あの、本当に真面目にただ見えない敵と戦い続けるっていう。そう、あ、そういう。おばあちゃんのお家で夏休みに、うん、もう家の中でただひたすら戦ってるんだけど、うん、まだ外には出てないっていう、あ、まあ少女ですね。でも結構様になってたんじゃない、あのパンチの。かっこよかった。もう、うん、あの、もうそうですね、高弘先生からの指示がすごくて。すごかったよね。口を尖らせてシュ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 って言って言いながら本当に戦ってる気持ちで。ね、盛り上がり曲になればもう何より嬉しいですね、うんうん、はい。あ、俺の顔が隠れてて、はい、いいんだよ俺はもう。あれ優しいね。優しいんですよ、お点は優しいでございます、本当にありがとうございます。あと見たいファンもいっぱいいないよ、そんな。急にいや、マジいるわけないじゃん。元のトーンやばかった。それはなんだよ、いないもん。危なかったです今。声のトーンがコンビナート。あ、コンビナート、はい、2期生楽曲、はい、うん、コンビナート、うん、2期生の曲ってだから初めてです。なかったんだもんね、はい、ずっとちょうだいちょうだいって言ってて。誰言ってた。誰に。あ、もう通りすがる人に。誰だよ、マジで。2期生曲ちょうだいっつって、どんな反応だったの、みんな言われて。あ、考えとく。考えとく。話通じるんだちゃんと。でようやくそうなんですよ、コンビナートがまず待望の来て、うん、はい、てんちゃんいかがですか、コンビナートというか。コンビナートですか、うん、コンビナートは、うん、でもあのダンスのことになっちゃうんですけど、割とこう今回1期生さんの曲と2期生の曲と3期生の曲全部あって、うん、それぞれこう色が違うんですけど、うん、コンビナートは割となんだろう、結構踊ったよね、うん、意外と、うんうん、なんかびっくりしました、うん、そうだね、こういう感じかみたいな、うんうん、もうみんな言ってたんですけど、なんかもっと明るく2期生だから楽しい曲が来るかなって思ってたって言ってたんですけど、うんうん、結構なんだろう、夜中のちょっとそうだ、ね、なんかこういう夜中のこういうこういうやつです。歌詞がねこういう感じ、まあ、ワイワイするよりは恋愛系の割としっとりめな、まあ、車で行きつけて、うん、で車もさ普通の車じゃなくてヴィンテージカーみたいなあるし、ちょっとかっこいい感じのシュッとした曲だっていう。あ、そう、さすが。さすが、大したこと言ってないです。でも一応恋愛の曲でもあるしみたいな、ね、うん、そうか。かりんちゃんはどうですか、このコンビナートという曲。ダンス好きでした。わかるね、大好き、好きそう、確かに好きそう、ね、うんうん、ダンスすごい好きでした。そうですね、なんかセンターの子も、うんうん、なんて言うんだろう、そうか、それ分かんないんだもんね、まだ、ね、見てないからね、内緒ですか、僕らはね、内緒だけど私はもう、うん、そのセンターがこの子ですって言われた瞬間からもうずっとワクワクしました。そうね、うわー、本当にマジか、すごいっていう、なんて言うんだろう。その、うん、難しいな、感情が。かりんちゃんの中では結構意外だったみたいなことじゃなくて、え、まあ、意外というか見てみたかったですよ私は、うん、へえ。ずっとなんかあの子の曲が真ん中の曲があればいいなって思ってたので、うん、今回見れるのがすごい、まあ、一なんて言うんですか、視聴者として楽しみでした。意外だと思います。確かに意外なのかな、意外か、この曲に対してってこと。そうです、あ、コンビナートでパッて出てくる子ではない気がする、うん、そうかもそうかも、
コンビナート、その工業地帯とかそういうのを思い浮かべた中で誰が出てくるんですけど誰が出てくるんだよパッて思い、それが思い浮かばなかったね、うん、今ね。そうそうっすか。そうですそうです。そうです。そうです適当コード維持しながらじゃあこれも楽しみにしたいし、したい、いいねやっぱり良かったよ俺は知っていたけど、うん、桜坂46というグループ、そこに属するメンバー、今日来てるのは3人、はい、やっぱいいねありがとうございます。だから俺たちは感激するんだろうね。あ、嬉しい。エコーかけて言わせてもらうよそうだろ俺たちバディーズなあ、これからもずっと応援させてくれ。危ない、誰だ今危ないって応援隊も来たわ、頑張れって、小声で頑張れって。どうやって締めたらいいと思う？わあ、すごい響く急に子供が入ってきちゃったあらやだ、無邪気な半袖短パンの子供が入ってきちゃったよすごい元気？おはようございます。おはようございます。起きたばっかりでね、ジザボケなのかな。確かによろしくお願いします。はい、どうもこんばんは、よろしくね。まだ続くからね。はい、ここまではとりあえずもう最高。よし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 、160点、はい、ありがとうございます。100点中の160点、笑ってくれてるよね。そう、そしてこっからまだあるから、はい、それをじゃあちょっといい、ね、確かにこっからだ、うん、じゃあさ、はい、てんちゃんにこれ言ってもらおうかな、この次のタイトルがこれあるから、いいの、それをちゃんとこうバシッとね、カメラの皆さんに向かってこう決めてほしいですわ。はい、ではここからはバディーズの皆さんから募集していたこちらを紹介していきます。ねえちょっと聞いてよ、僕、私のやり直したいこと。え、どうですか？いや、まあブースの向こうは拍手盛り上がってるわ。僕のポーズが起きてるけども、ほのちゃん、かりんちゃんは どうしたのっていうのが満載でした。ねえちょっと聞いてよ、僕、私のやり直したいこと。え、こういう感じじゃないですか？いや、最高。うん、そうだね、そういう感じだと思う。めんどくさそう。桜坂46、6枚目のシングルスタートオーバー、はい、発売記念してバディーズの皆さんからやり直したいこと、まあ、スタートオーバーが直訳するとやり直すとかね、うん、そういう意味ですけど、うん、はい、やり直したいことのメッセージ募集してたんだけども、これがね、とんでもない数、うん、届いてるんだって、うん、で、ね、はい、で今からですね、そのメッセージをくださったバディーズの方にですね、うん、直接電話をして、そのやり直したいことについて、みんなで話を聞いていこうと。やったー。ミーグリ、うん、ミート&グリート、うん、女役しか、はい、あれはだってあの電力感とかなんか水力感とかある中で握手感っていう、大阪万博であんのかな、パビリオンで。ないです、ないです。桜坂握手感ってないです、ないですか、はい、すみません。何言ってんのって顔しないでもらっていいですかあの電力感とかもよく分かってないんです終わってから説明します。ありがとうございます、はい、どうもありがとうございましただから1対1じゃなくて、今日は3人目の前にいるということで、多分バディーズのみんなめちゃくちゃ緊張しますよね。そうよね、自分だったりしますね。はい、はい、あ、でもちょっと電話をつないでいこうということで、楽しみ、嬉しい。もしもし、あ、もういい、あ、もういける、すごい、さすが仕事ができる誰に向かって言ってんだよやめなさいよすいません、いきますよ、はい、はい、もしもし、もしもし、あら、どうもバディーズの富山ですお名前お一人です。桜坂46の田村穂です。藤吉かりんです。山崎天です。名前教えてもらっていいですか？はい、福岡県のバディーズネーム、メミです。かわいい、メミちゃん、メミちゃん、メミちゃん、ちょっとまず今ね、3人がこのいるわけですけど、うん、はい、緊張はやっぱちょっとしている？でもめちゃくちゃ緊張してます伝わる、ね、緊張が、そうだね、かわいい。メミちゃん、お年はおいくつですか？19歳です。19歳、うん、学生さん、お仕事？はい、短大に通っています。お、そかそか、桜坂は大好き？はい、大好きですありがとうございます。いつから、何きっかけで好きになった？姉がもともと欅坂46が好きで、その影響で2017年の二人セゾンから好きになりました。うん、そこからじゃあずっと桜坂としても大好きな中、うんうん、やり直したいことがある？はい、ちょっとじゃあそれね、何か聞きましょうか。はい、はい、何ですか、やり直したいこと？
髪の毛をバッサリ切ってしまったことです。これは聞いても大丈夫な話なの、うん、ね、確かにいろいろありますよね。事情はだってね、うん、どんなものかわからないけど、そうですね、そうよ、これでこれ、ま、好きだねこのハートマーク、好きだな全部これ、ハートがねその割れてしまったっつって、まあ、ありますよね。最近でもあんのかな、いやない、心のこれ、うん、心一新したいとかならあるのかもしれないですけどね。ちょっと聞いてみます、はい、めみちゃん、はい、なぜそのバッサリ髪の毛いってしまうことになったわけ、と私はずっとてんちゃんに憧れて、うん、高校生の頃から4年間髪を伸ばしてきて、トリートメントケアとかもしてお金をかけていたんですけど、サードツアーの直前になって暑苦しくなっちゃって15センチくらいバッサリ切ってしまって、暑苦しく、まあそうか、いや分かるよ、女性は、そっか、はあはあ、絶対似合ってるよ、でも切ったとてすいませんね、似合ってると思いますけどね。でも15センチいっちゃって、うん、結構ですもんね。どれぐらいに、どれぐらいの長さあってどれぐらいの短さになってしまったの、その、でも、うん、胸の下ぐらいまで伸ばしてたんですけど、それをもう思いっきり肩ぐらいに切ってしまいました。え、うん、15センチじゃないよね、すごい、そうか、すごい、じゃあ本当にバス見た目でももう全然違うぐらいに切ってしまって、はい、でもさ、その4年間伸ばし続けたわけでしょ、すごいね、はい、その時のなんかこうなんつうの、あーもったいないなとかっていうのはなかったの、うん、いやもったいないなとは思ってしまったんですけど、うん、もう自分気分屋なので、まあ、暑苦しくなっちゃったらもう、うん、もうすぐ切っちゃいました。カリみたい、うん、似てるかも、ね、カリちゃんも結構そういうことあったの？私も気分屋でもう切ろうって一瞬でも思ったらもう切ります、うん、で次の日に後悔してることとかある、うん、あ、なんかなんで切っちゃったんだろうみたいな、うん、へーって言って、もう絶対切らない絶対切らないって言ってる2日後ぐらいにまた切ってくる、そこからさらに全然あるよね。でももう最近はもう髪の毛にもうこだわりなくなったからないですけど、うん、でも分かります、すごく、うん、1年2年前ぐらいはそれでしたね。ほのちゃんはどう？私は切られてしまうことはあります。あ、そうじゃん、ほのちゃん切られてしまう、かわいそうなんですよ。私ずっともう2年ぐらい髪伸ばしてるんですけど、ずっとこの長さで、うん、なんかまあカラーしてるのもあったりとか、毎日アイロン当てていただいたりするので、うん、まあめちゃくちゃ髪が傷んでしまうんですよ、うん、なのでまあ美容師さん的には、うん、ちょっと毛先切るねみたいな感じだったりとかまあちょっと傷んでるとこ切るねみたいな感じなんですけど、まあ、それが毎回だとなかなか伸びなくて、切ってほしくない、伸びてほしいんだけど、まあ、アイドル的には切れないって言いなきゃいけないしみたいな感じですね。大変だね、いろいろ大変ですよ。でめみちゃん、はい、でその15センチぐらい切ってしまったのがいつの話？もうサードツアー、あの福岡公演の1日目に参戦したので、嬉しい、4月の20日覚えてないんですけど、4月の下旬ぐらいに切りました、うん、でさ、めみちゃん、そのいただいたねメール見たら、はい、まあ、そのお姉ちゃんが、まあ、教えてくれたわけよね、桜坂のことをね、はい、うん、嬉しい。でお姉ちゃんがなんかこの衣装の話っていうのはどういう話？あ、そうです、ツアーに行くときに、うん、あの姉が摩擦係数の衣装をサプライズで作ってくれていたんです。嬉しい。なんですけど、姉に髪の毛を切ったことを伝えていなくて、てんちゃんになり、なりきることができないからツアーに着ていくことを断念してしまいました。え、じゃあ衣装はちゃんと出来上がったけど？はい、出来上がっていたんですけど断念してしまいました。そのお姉ちゃんにはどうやって言ったの？そのまま告げたわけ？お姉ちゃんにごめんなさいって土下座しました。え、お姉ちゃんは怒られました。厳しい、厳しかった。まあでもね、そのみみちゃんのために作ってたから、だったらまあ早く言ってよとかなのか。でもそれでも別にね、え、全然来て、はい、でもよかったのかな、てんちゃんタオルとかこうやって、ね、確かに、うんうん、見た目は光るぐらい今の光になれるよね、なんかな、うんうん、
まあ、そういうことじゃないのか。そういうことじゃない。なりたいよね、推しに。嬉しい。分かる、分かる。そうか、だから、やり直せるんであれば、うん、そのバッサリ行く、だからまさに数秒前とかに戻って、はい、そのままの長さで、うん、てんちゃんのように衣装、お姉ちゃんが作ってくれた衣装着てきたかったってことか。はい。うわ、なんか運命ですね、もう。運命。なんかこのタイミングで衣装が来るのって、確かに、だって4年間も伸ばしてて、確かに、うん、ね、長い間に来ないんだっていう衣装がまあでも切ってしまったっていう。これでもどう、てんちゃんから何か今このめみちゃんに何か伝えられることとかあったりします？でも嬉しいです、まず、うん、なんかそう憧れて、髪の毛なんてそんな女の命って言われてますから、うん、それを伸ばしてくれるなんてね、4年間もそれは嬉しいんですけど、うん、切りたいと思ったら切った方がいいと思います私は。あ、でもそれはそうね、あ、かりんちゃんもそこは同じ、同じくです、うん、もう止められないんで人って衝動っていうものはそうか、そういうもんですよ本当に。ってことは何も間違ったこともしてないし、めみちゃんはね、うんうんうん、素敵ね、そう、しかも時が解決してくれますこれは、うんうん、伸びるよ、勝手に伸びる髪は何もしなくても髪は伸びてくれます。俺からしたらね、そのお姉ちゃんが作ってくれたね、うん、その摩擦係数の衣装はあるわけじゃないですか、うん、で袖もまだ通してないってこと、めみちゃんは。え、そのまだ着てもないってこと、作ってくれた衣装。あ、まだ着てないです。あ、うん、着てないのが、一回着てみます、はい、うん、僕意外といけるかもみたいな、うんうんうん、せっかく作ってくれたしお姉ちゃん、ね、うん、全然めちゃめちゃもうそ、うん、このエピソード自体がもう嬉しいですけど ね、 本当だよね、私たちからすると、うん、愛しかないよねだって、うん、めちゃくちゃ嬉しい、ね、でもしかしたら今お姉ちゃんはちょっと、うん、まあ、もうないかもしんないけどまだ悲しい気持ちがあるんだとしたら、うん、ちゃんとなんかそれに袖を通して、そうですよ、そっちの方が絶対嬉しいですよ ね、 ね、でさらに今後、うん、めみちゃんが行くことができる桜坂のライブとかで、うん、来てったら、いや来てってほしい、うん、でステージが多分でしょ、絶対探す、めちゃくちゃ見そう、ね、うん、どうめみちゃん、はい、着ていきます、かわいい、嬉しいありがとう。多分だからこれを見てる聞いてるバディーズのみんなも横目とかで、うんうん、あれ俺桜坂チャンネルで出てた、俺めみちゃんじゃないとか、確かになるかもしれない、うん、でもいいよねそれもね、めちゃめちゃいいですね、嬉しいです。めみちゃん、はい、もうこれ最後になるんですけど電話が、うん、はい、何か今、てんちゃん、ほのちゃん、かりんちゃんがいてくれてるんで、はい、何か直接お伝えしたいこととかあれば。あ、じゃあいいですか。おお、何でもどうぞ。まずは6枚目シングルスタートオーバー発売おめでとうございます。ありがとうございます。毎回毎回たくさん幸せをもらっていて、うん、桜坂は私の人生になくてはならない存在になっています。辛いことや楽しい、辛いことや悲しいこと、しんどいこといろいろあると思うんですけど、うん、私は何があっても桜坂46の味方です。うん、アイドルという道を選んでくださり本当にありがとうございます。これからもずっとずっと応援し続けます。大好きです。ありがとうございます。ありがとう、ありがとう、嬉しい、いい言葉、うん、ね、頑張って髪の毛伸ばしてね、はい、めみちゃん、え、めみちゃん、あ、はいありがとう、ただ呼んだだけだじゃあありがとう、ありがとうございます、うん、ありがとうございました。嬉しいですね。でもそのお姉さんの気持ちも申し訳ないなとかって思う、めみちゃんは優しい子なんだなっていうのもね、すごく思ったし、そうですね、お姉ちゃんは自分の分は作ってないのかな、プレゼントでだったんですか ね、 ね、すごいですね、摩擦の衣装作るって結構大変なんじゃん、職人、職人じゃない、衣装ってどうやって作るの、いやね、毎回毎回本当に、でしかもだって一人一人形も違ったりとか、そうですよね、でしょ、うんうん、どうやって作ったんだろう、いや時間かかるよ、ね、うん、楽しみです ね、 見たいね、うんうん、メッセージもねたくさん来ていてね、あ、ありがとうございます。千葉県の22歳の男性の方、はい、バディーズネーム、たくまんさん、たくまん
タクマン、戻れるならここで戻りたい、うん、幼稚園の時に戻ってその頃から習っていた水泳をやめたいです。なかったんだ。幼稚園から小学校低学年まで水泳を習っていましたが、うん、そのせいで人差し指と中指の間の水かきがめちゃくちゃでかくなってしまいました。すごい、人間みたいな。すごいすごい。絶対水泳のせいです。そのおかげでリングが指の根元まで入らないし、めっちゃ詰まってる。指が短く見えます。ピアノもちょっと弾きづらいです。そんな大笑いする。どういうこと？え？いやだから。ここがすごいじゃん、面積が。知らない人います？そんなに笑い崩れるほど。写真送ってきてほしい。確かに見たいね、どのレベルなのか。ちょっと待って、かりんちゃんもそんなに面白かった？何が？どうじゃん。だってそんなことありえます？ね、なんか聞いたことない話で。そうまずそもそも人間のここを水かきって言うんですね。まあね、名称確かに、うん、人間ではあんまり聞いたことないですけど。でも絶対、うん、水泳習ってた方がいいよね。うん、絶対生きていく上で水かきあった方がいいよね。バカにしてんじゃん。でもそうやって進化してってるわけですからね。そうですよ、そうですよ、ね、すごい人間の進化。だって元々多分四足歩行だったけど、うん、例えばなんかそういう食料をなんか求めないといけないとか、うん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 、そうなって手を使わなきゃいけない、火を起こさないといけないとか、うんうん、それで二足歩行になったりとか、うん、じゃあいずれ人間は水かきができるやり続けたら。そうですよね。150年後の人間はみんなここも。もう人差し指飛び出すぐらいなりますよ。やだよ。それでこう雨とかもしのぎてできる傘とか。確かに。確かにじゃないんだよ。なの電話行きますよ。ああ電話。待ってくれてんだ。そうだよ。誰さん？え？さっきの？うん、さっきのはメミ。あ、メッセージ？タクマンさん。タクマンさん。タクマンさんにも何かちょっと。タクマンさんファイトです。何を？何を頑張るの？頑張る。カニちゃんもじゃあタクマンさん。頑張れ。適当にもグローあるだ。タクマン。おもちゃなんとかしてよ。大丈夫か。本当に手に負えないです。本当に。いくよ。はい。もしもし。もしもし。バディーズの遠山です。桜坂46の田村ほのです。藤吉かりんです。山崎天です。お名前よろしいですか。バディーズネームバジルと申します。よろしくお願いします。バジル。お願いします。お年お聞きしてもいいですか。25歳になります。同い年かな。おか。普段何されてますバジルさんは。今社会人6年目になります。もう立派ですね。今日もお仕事で。はい、お疲れ様です。お疲れ様です。ありがとうございます。今どうですか、緊張はちょっとやっぱしますよね。めちゃくちゃしてます。めちゃくちゃするようなそれはね。ありがとうございます。桜坂はいつから好きですか。僕は2019年の本当、うん、コロナが流行る前ですね、うん、の、欅の時ですかね、うんはいうんオンラインライブから、はい、はあ、出るような形になります。嬉しい。じゃあもう4年ほど好きな、まあ、桜坂ですけれども、ね、今回のこの新曲が、はい、スタートオーバーやり直すという意味ですけれども、はい、バジルさんのやり直したいことまず教えていただいてよろしいでしょうか。はい、2年前にすれ違ってしまった、バディーズさんと元の関係に戻りたいです。うん、となるとちょっと詳しく聞かせてもらっていいですか。うん、はい、はい、そのバディーズさん、その方は、はい、大阪、僕神奈川県出身なんですけど、うん、大阪の方で、うん、ちょっと SNS を通じてちょっと知り合ったバディーズさんなんですけど、うん、ちょっと年が僕の10個離れ上の、ちょっと上の方なんですけど、うん、はい、その方とちょっといろいろお話ししたりとかして、うん、でライブ時とかちょっと会場で会ってお話ししたりとかで、だんだんと仲良くさせていただいて、うん、その方 と、桜坂になって初めてのライブですね、あのファーストツアーの、うん、大阪公演を2人でちょっと行かせていただきまして、うん、嬉しい。でその方とちょっとその大阪公演のその後ですね、後日の観光をちょっと一緒にさせていただいたんで、仲良し、ね、めちゃくちゃいい。ちょっと大阪の方なのでちょっと現地のこといろいろと教えてもらったりとかしてもらったんですけど、でそこの最終その日にちょっとその前日のライブの日とはちょっと
体なんていうんでしょう、顔というかちょっとなんか雰囲気がちょっと違うなっていうのはちょっと僕感じていまして、うん、でその日はなんかあっけなくっていうかちょっとそっけない感じでちょっと、バイバイっていう形で終わってしまったんですけど、うん、でその後にちょっとお話ちょっとその後に LINE とかちょっと連絡を取っていて、その時にたまたまちょっと体調が悪かったっていうのを後から知りまして、うん、でそれも僕もなんだ言ってくれよっていう形だったんですけど、はい、でちょっとそこで、まあ、やり取りしていて、でちょうどその時にまた別のバディーズの方とちょっとだんだんと仲良くなっていまして、あ、はい、でだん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 と日が暮れていく間にその大阪のバディーズの方とはちょっとずつ連絡がちょっとできなくっていうか、うん、ちょっとだんだんとしてなくなってきてしまって、うんうん、でその方そのまあ、そこからもう2年経ってしまうんですけど、うん、でその時から、まあ、SNS とかそのさあの坂道関係とか、うん、よくツイートされてる方だったんですけど、うん、発信してる方だったんですけど、そこが、うん、そこからちょうどパタリとなくなってしまって、うん、でそれを思うと、あ、僕がいけなかったのかなとか、うん、ちょっと僕のせいでなのかなとか思ったりしてしまって、うんうんうん、いろいろ考えちゃうね。でまあ、僕そのも聞くにも聞けず、うん、で今回そのスタートオーバーのこの企画があるっていうのがありまして、うん、ちょっとまあこれをきっかけにちょっと何かできないかなっていうので今回ちょっと応募させていただきました。うん、全く連絡も取ってないってことですか、したら。今はそうですね。なんかでも向こうのその年上のバディーズさんも、はい、何度か絶対思ってるはずじゃない、うんうんうん、だとバジルさんのことね、うんうん、どうしてんだろうなとか、はい、ほのちゃんどうですかこの。うわ、すごく難しいけど、はい、うん、でも一つ言えることは全然バジルさんがその自分のせいだと気にすることは全くないと思います。はい、はいうん、なんだろう、うん、ね、そうだよね、その通り、うんうん、なんだろう、うん、でも優しいなと思います。その今でもずっと気にかけて、うん、だしバディーズ同士が仲、はい、よくそういう風にしてくれてるのがすごく嬉しいよ、ね、メンバーはすごく嬉しいですね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。でバジルさんはやっぱその、はい、10個上のバディーズさんともう一度やっぱなんかこうお話できたらいいなとか一緒に桜坂のライブ見れたらいいなっていうのはやっぱ思うんですよね。もうその方がその僕の、うん、まあそういうやその切り方で終わってしまったので、うん、でもし、まあ、これをきっかけに僕から連絡ちょっとさせていただいて、うん、もうそれでも僕と行っていいよって言ってくれるのであれば、うん、ちょっと一緒にまた桜坂のライブとかもぜひ行かせていただきたいし、うん、交流もさせていただきたいので、うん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 、なんかきっかけがすごいあれなんですよね、うん、あの自分からなくて、うんうんうん、これを機に何かっていう形ではあります、うん、でもそんなに自分と行きたいと思ってくれる人がいるって伝えたらめちゃくちゃ嬉しいと相手は思いますけど、ね、どうですかね、絶対、はい、はい、でこれもまたねその年上バディーズさんはね、はい、もう高確率でこれを見てるじゃないですか。そうですよね、もうぜひ見ていただけたら、うん、でも SNS とかあれなんですよね、ちょっとやめちゃってるっぽい感じなんですかね。今はやってない感じですけど、そうですね、そっから何の連絡も見てても何もないので、うん、もしかしてどうなのかなっていう、うん、そもそもバディーズなのかどうかみたいなところもありますか、ね、今は、うん、あ、もうそれは確実にバディーズ、あ、そうなんだ、じゃあ大丈夫か、はい、かりんちゃんどうですかこのこれ誤信に例えばその方に今の気持ちそのまま伝えて、わかりますよね、はい、きっと自分だと、うんうんうん、ね、絶対わかるよ、わかる気がします。で帰ってきたらいいし、そうですね、万が一帰ってこなかったとしても、うん、もうここで言ってるから、うん、もう多分なんか恥ずかしさとかも多分、うんうん、消えるでしょ結構、うん、ちょっと言っちゃってるから今気持ちはすごい楽になりました。よかった、だったら自分からちゃんとあれ何その LINE なり何なりね、はい、っていう作戦はいいと思いますよ。いいと思いますとてもいいと思いますよ。ありがとうございます、うん、じゃあ今伝えてみます。いや、そう、うんうん、思いの丈をそのまま、うんうん、ね、うんうん、は
はい、別にうまくなくてもいいし、うん、噛んじゃってもいいしね、聞いてくれると信じて、うん、どうですか、はい、すぐ行けます、時間30分ぐらいつなげますか考える、僕いくらでも桜坂の話なら行きたいな、はい、ノンストップで行けますんで、はい、すぐ大丈夫ですか、行けそう、はい、はい、じゃあバジルさんもう自分のタイミングで、うん、はい、本当に、約2年間ではあるんですけど連絡ができず本当に申し訳ございませんでした、うん、これをきっかけにではあるんですけど、ちょっと僕の方から改めて連絡を入れさせていただいて、もしよろしければまた以前と同じような関係になれたらと勝手ながら思っております、うん、そうですね、連絡します、頑張れ、いい、素敵だよ本当に、その先輩と特に一緒に歌いたい歌なんですか、その方ともその、うん、まあ、カラオケとかに行かせていただいてたことがあって、その方も結構ファン歴が結構長い方なの で、 で僕とその2人で仲良し、仲良しというか思い出の曲は、うんうんうん、あの W 欅フェスの時に歌った W 欅坂の歌っていう、おこれだ、歌ですね、うん、が僕2人号泣しながらあのカラオケしてる曲みたいな、それはい、それみたいな、また改めまし、まあ、うんうん、いけるようになったらまた歌いたいなと思います、うんうんうん、もう一度じゃあ歌えることができるように、うんうん、はい、そうですね、ね、はい、うん、ありがとうございます、そうだね、その時はじゃあ川べりを2人で、右に向かって歩いてってください、そしたらありがとうございます、私が途中で合流したりとかそういう風にしますからミュージックビデオの話参加型しますありがとうございます、最後に、はい、桜坂のお参加で今来てますけども、はい、んちゃん、ほのちゃん、かりんちゃんに改めて何かお伝えしたいことがあれば、いつも本当に、元気をもらっております、本当にありがとうございます、本当にすごくすごく応援しています、嬉しい、本当に大好きです、ありがとうございます、ありがとうございます、では祈ってますんで、我々は祈ってます、はい、祈ってます、はい、ありがとうございました、ありがとう、ありがとうございました、頑張れ、ハロー、頑張れバジル、頑張ります、頑張れ、さあちょっとメッセージあんまり紹介できてないですから、あ、そうです、聞きたいですね、行きましょうか、徳島県26歳男性の方、バディーズネーム、スーツスパイダータカさん、てんちゃんとのミーグリで笑わせようと思いスーツを着てスパイダーマンのマスクをかぶって待機していると、あれわかる、はい、わかります、最初は顔がわかる状態で始めないといけないらしく、スタッフさんとつながり説明を受けました、めちゃくちゃ恥ずかしかったそれは恥ずかしい、今年も夏フェスで耐えること楽しみにしています、こっちはもうね、そんなことか、確かに確かに、なんか急に、はい、そう何回か来てくださってるんですけど、うん、急にそうスパイダーマン会いに来たよみたいな感じで急にって喜んでくれたのね、そう、そう覚えてます、ただそこに至るまでには直前に、はい、素のタカがそこでいてまた気持ちグンと作ってやってるというのを教えてくださった、面白い、ありがとうございます、いつも、埼玉県18歳男性の方、はい、バディーズネームハワハワおぜちゃん、ね、ありがとうございます、ミーグリの時にハブちゃんにハブちゃんみたいなお兄ちゃん欲しいと言ったらお兄ちゃんお姉ちゃんじゃなくてと苦笑いされました、うんうん、後から考えると自分でも何言ってるんだろうと恥ずかしくなりましたとってもやり直したいです、いやハブ先生はすっごい優しいもんね、でもなんか我々からしたらすごくそのなんか、よく言うじゃん、メンバー同士でもめちゃくちゃかっこいいとか、はいはい、俺の女とかあ、ね、はい、そうだよね、おっしゃいますね、だからそういう認識だったんだ、うん、ハブちゃんもかっこいいね、めちゃくちゃかっこいいです、うん、ずっとかっこよければスタートオーバーのハブちゃんもね、いやーかっこいいですね、あ真ん中でね、すごいよね、ミサビですね、あれそうね、うん、でもさ真ん中もさ、うん、高坂さんが真ん中の時もあるさ、最初って多分さかりんちゃんほんのてんちゃんほのちゃんかセンターラインでさ、あ確かにそうですね、並んでるよね、並んでます、並んでます、あでも序盤だけだっけ、多分そうだよね、序盤だけですね、なんかいろんな人が真ん中にいてかりんはその周りをうろうろ、ね、自由にって感じですね、月だ、月、あーなるほど、
月ですね。衛星ね。これですね。月がね。あ、回ってるやつですか。って感じ。まあまあ、まあ、月も回ってるし、地球の周りを回ってますよね。月はね。自分も回りながら回ってますよね。みんななんかピンときてる。意外とピンときてる。でもなんかそれを思ったんだよ。その全体でいる中で一番とかはさ、ダンスプラクティスの言える？ペンちゃん。プラクティス。おお、なんだ。ペンちゃん英語得意なんですよ。プラクティス。英語喋れんの？でも英会話でずっと言ったんで。実はね。英会話もずっと実はね。How are you?I'm fine, thank you. Oh, oh, yes. yes. Thank you. こうね、予定している時間も結構ね、オーバーしてしまうほど。あ、本当だ。本当だわ。たくさん喋っていただいて、思いも届けていただいて。ほのちゃんいかがでした？これもう終わりですわ。いや、なんか。はじめすごい楽しくて、はじめはその後聞いていいのか今様子がおかしかった。なんかあのわちゃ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 とさせていただいてたんですけど、うん、どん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 なんて言うんですかね、あのここに呼ばれた責任感というか意外と重いものだったんだなと受け止めております、うん、はい。僕もね、あのこう相対しながら、はい、特に電話とかになってから、はい、用意していた言葉とかじゃなくて、はい、本当にその場で思った言葉をちゃんと届けてくれてるなっていうのをすごくね感じたんで、で僕が感じてるってことはバーディーズの皆さんも感じてるはずなので、うん、とてもいい時間だったんじゃないかなって僕は思いますよ、うんうん、本当ですか、うん。でもめちゃめちゃ貴重でしたし、うん、なんかバディーズのああいう直接声をいただけることっていうのは多くはないので嬉しかったですね、うん、そこは純粋に、うんうん、てんちゃんは、続編はいつですか続編あるっててんちゃんある、オッケーオッケーってしてる、約束あるって言ってる、俺だってよかったね、やりたいですね、また話したいってまた話したいです、うん、バディーズのみんなと、うん、しかもね、うん、今回たくさん本当にメールをいただいて、本当読み切れなかったメールがたくさんあるわけですから、うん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 、ちょっとこれはね解決していかないと、うんうん、解決したい ね、 ね、うん、解決したい、すっきり活動できないですよ私たちもすっきりスタートオーバー歌えないから確かにね、うんうん、ガリンちゃんは、うん、なんだろう、ずっと心拍数すごいですけど今わかる、本当にだからそれこそなんか私とてんちゃんって結構正反対なんですけど、 そうなんだよね、それがもろに出てて、だからもう私はてんちゃんになりたいとすら思いましたびっくりしました。まあでだからこんなに、はいはい、そのね、結構大事な相談も来てましたよ、うん、いや、そう、はいはい、そういう相談ごとをこう桜坂にしてくださることもすごくありがたいなと思いますね、うん、まあ、こういう回もまたやりたいですね、うん、そうですね、ちょっとてんちゃんはいてほしいですけどマストであ、本当こういうキャラは必要なの で、 なんで、ね、ちょっと私だけじゃ崩壊しちゃうので、いやいやいや、かりんちゃんは必要ですよ私にはその身長差はないですから行けば行けって本当に怖いですよ、うん、てんちゃんから行くなら行け、怖い、いい3人だと思うけどね、確かにバランスが良かったか、ちゃんと攻めるし勢いを生むてんちゃんと慎重に慎重にちゃんとその思いを深くいるかりんちゃんと、バランスをしっかりと取る、それを調和してくれる、こっちに流れすぎたら、いや私は今こっちに行かないととかっていうのを考えてくれてるでしょ、うん、そうですね、いい3人、日々そういう風に悩ませてたのかもしれない、ご苦労様でございます、ありがとうございます、楽しみ、楽しみだね、楽しみだよ、楽しみだよ、そうだね、そして桜坂は、フランスパリ、はい、開催されるジャパンエキスポパリ2023、はい、出演される初めての海外ライブ、そうなんですよ、海外のファンもね方もたくさん、まあ、いるのは分かってることだと思いますけれども、うんうん、はい、どうですか、もう近いですけど、いや、うん、なんだろう、うんうん、まずこう海外のバディーズの皆さんに会いに行けるのがすごく嬉しいですし、うん、なんかもう本当にずっと会いに行けるように頑張りますって言い続けてたので、うんうん、それがこう叶うのかな、うんうん、
うん、それがすごく楽しみですね、うんうん、純粋にまず嬉しいありがたいってことと、そう、ね、うん、そうパリ、楽しみですけどね初めてなんです、え、初めて海外、うん、初めて、お、みんな結構多いですね、はい、初めての海外がパスポートもじゃちゃんと作って、はい、みんな作ってね写真は大丈夫だった、ちゃんとめっちゃ漏れたんですよめっちゃめちゃすごいめちゃめちゃ漏れた、すごいな勢いが今、ね、あれをアーシュにしてほしいぐらい、どう、何がそんなに良かった、めちゃめちゃ可愛い言っちゃった、ね、めちゃめちゃ髪型とかメイクとかもあ、まあ、自分でやってたんですけど、うん、そう、そのなんか写真撮ってくださる方が右肩下げて顎引いて笑ってパシャで撮ってくれた写真なんですけど、うん、めちゃめちゃ漏れて、そう、パスポートセンターで撮った方がいいです、撮った方がいい、みんなそう撮るんじゃないか、まあでもどっかで、まあ、見ることはでもできないわけだもんね、それね、見せたいよ、だって可愛いもん、なんだ桜坂チャンネル、もしかしたらじゃあ今日流れてる動画の中でサブリミナル的に 0.00001 秒くらいパッてこうどっかのどっかのシーンで流れる可能性があります、可能性がありますね、ゼロ流れないかもしれませんが、流れません、くまなく何度も見ていただくことがこれは大事なんじゃないか、確かに、はい、あるかもしれない、ね、楽しみにしてます、じゃあ、はい、またあるかもしれませんけれども、はい、今は、はい、その時を願いながら、はい、皆さんとお別れしたいと思います、はい、今日の内容もしも楽しかったなと思った方、はい、高評価チャンネル登録よろしくお願いします、バイバイ、バイバイ、絶対してね、チャンネル登録てんちゃん最後一言、一言どうぞ、俺からどうぞ、そんな笑い、そんな怖い、見たことない最後の一言で、確かにうわぁ、てんちゃんやってみな、それうわカットでお願いします、バイバイ、バイバイ